ば終電終わったわ。サービス残業帰れない。金飲みすぎてたまらない。休みもずっとフィードバック。サービス残業長時間労働無理すんなって上から言われてさ、そんなに仕事量減らせるかってそうじゃねえだろ。俺歌座るレスのしがらみだらけの社内営業、正直もんがバカを見る労働サンドバッグ。酒に溺れたいなって思いました。スーツさえなくなれば幸せなのに。